はい、メダカ族です。いつもご視聴誠にありがとうございます。少し前に、今から2時間ぐらい前かな、暴風警報出たんですよ。暴風警報出た。でもまだ大丈夫ですね。すだれが飛んでない。暴風警報は出ているんですが、暴風域にはまだ入っていないのかな。こんなもんじゃないでしょ。わかんない。こっからがどうなるかわかんない。まだこっちもすだれ飛んでませんね。大丈夫。あらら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 、なんかいる。これは珍しいものが。助けてやらないといけないな。カブトムシ、メスだな。助けてあげます。まあまあ大きいぞ。もう大丈夫かな。カブトムシは初めてだな。クワガタはよく入ってますけどね。よかったな。大きいよこれ、なかなか。天然のカブトムシ。ドロドロになってるな。ドロドロになってる。大丈夫か。飛べないか。羽が濡れて飛べないか。まあ大丈夫でしょう。あれれ、これ透明林っぽいな。違うかな。